フネミンさん、お疲れ様でございます。どうも皆さんこんにちは。フネミンチャンネルの時間です。フネミンチャンネルようこそ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。なんか可愛いね。人生初のバケハ。可愛いフラット、うん、41帽子が似合わないと言われている。西川はプレイ中に帽子かぶってるけどね。そう、前髪がちょっと邪魔だと日焼けでスタミナ温存ということで、はい、どうですか、似合ってますでしょうか。またコメントください。どうしちゃん、こんちゃん、それはあれじゃん、なんか手じゃん。おいおいおい。いや、これにも理由があるんですよ。理由があるんですよ。今日日曜日なんですけど、エースマネージメントの4人がそれぞれ別の場所で別のことをしてるっていう。確かに今日あれだよね、はい、と俺が千葉で、マサト、はい、YouTube を伸び悩んでるカンボジアのマサトが静岡で講習会、中村が山口県で講習会で、僕が栃木県で講習会。帰ってきたね。はい、帰ってきた。お疲れ様でした。はい、ということで。びっくりしたわ。このチャンネル伸びねえから、経費削減かと思った。はい、まあ、そのビデオカメラ、カンボジアのマサさんが持ってるんで。ああ、そういうことね。ちょっと今日は携帯で失礼します。隠したってことね。はい。まあ、そんな話は置いといてですね、東京インドお疲れ様でした。ありがとうございました。皆さん、応援ありがとうございました。はい。東京インドについてちょっと今回は大会を終えてということで、撮影をしていこうかなと、思ってる次第なんですけども、年末年始休んでないっすよね。休みなかった。もう年末年越しなんて関係なかった。もうずっと投手で練習してたし、当然元旦とかはテニスコート使えなかったとしても、ジムとか行って高い強度でやっていたから、特に休みなかったし通常運転よりも結構高い刺激で強度で練習トレーニングしてました。プロフェッショナルの意識が結構やっぱ僕らあると自負し、思っているので、お金払って来てもらったりとか会場に来てくれるので、やっぱり変なプレーは絶対できないっていう、ある程度自分らのいいプレーだったりそういうところを担保してあげなきゃいけないっていう自分のコンディションのね、こう意識があって、やっぱ生半可な準備はできないですね、みんな子供たちもこう小遣いで来たりとか、一緒に一度かもしれないので、そう考えると僕らもこれは仕事なので、まあ、そういう人たちのためにもいいプレーしたいなって思いで、またそれで自分の結果も優勝したいなって思いもあって、モチベーションさせてもらって、高い強度で練習してましたね。今回の大会、大会は、ね、基本全部優勝を目指してやるとは思うんですけど、より特に今回は結構意識高く大会に臨んだって感じですかね。そうだね、なんかやっぱ昨年のシーズンが、昨年2022年がコロナ禍明けて、久しぶりに1年間通して試合があって、ポンポンポンってやるべき試合が入ってきたときに、そのリズムの中で久しぶりに流れていったんだけど、やっぱ乗り切れなくて、後半、はーい、何の話したよ、ね、何の話したっけ。今回の東京インドはより熱量強くというか、意識高くっていうところですね。シーズン乗れなかったもんね、自分なら自信を持ってやってたんだけど、どっかでこうプレーの大事な節々で自信をこうなんかこうなくしてたというか、ところだったので、やっぱりもう一回この、スタートダッシュという意味では、体はもうずっと一緒にずっと鍛えてるんだけど、気持ちはスタートダッシュの意識でリセットというところで、一番できる今のハイパフォーマンスも先行逃げ切りぐらいの感覚で、普段大体はね、こうスケジュールで天皇杯に向けて1年かけて上げていったりするじゃん、でも今回は僕の場合はもう、林の陣に近いと思うので、やっぱ一発目でマックスを持ってくるようにっていう意識でやってましたけどね。やってたけどね。はい、僕言っていいですかね、一発目って言ったじゃないですか、一発目、いきなり上岡丸山プロとやったんですけど、負けたじゃないですか、かけてればかけてるほど初戦の負けたのは結構メンタルきつくないですか。いやでも、こんだけやってこれかよみたいなのがあった。しかも緊張とやっぱ硬さみたいなのと、またインドアの試合が俺ジャパングランプリもなかったから、初めてだから、なんて言うんだろう、その中での、その普段練習してるけど、その本ちゃんの会場ではめちゃめちゃ暖房効いたりするから、普段の練習と全然違うわけよ。ボールの伸びも全然違うし、上ロブ打ったら落ちてこないし、みたいな。そういう状況もあって、なんかこう探り探り行きながらも緊張感あって、しかも勝ちたいみたいなのあって、めっちゃ硬くて、なんか丁寧に行ったところを丸山選手は足止まらないんで、もう行かれたりっていう、無駄に行こうかなってところ全部抑えられて、なおかつでも上岡選手は沖縄のキャンプもあって、いいコンディションだったと思うので、先に攻めてきたので、なんか気持ち空回りしちゃったなって思いましたね。あれだいぶ、マジかよって思いましたね。でもそこからね、
その後またナショナルチームの内本内田戦があり、そうですね、その間にあのインターバルがあったのでサブアリーナ使えたんですよ、うん、なんでとそこのサブアリーナでもう一回こうウォーミングアップしたんだけども、ともう一回こう体作り直す意味でもう一回ウォーミングアップして、うん、もう一回スタートだみたいな感じ、うん、だから最初はこう旅行練習みたいな感じで切り替えて、なんとかこう気持ちを持たせることができたかなと思って、うん、そこからまたリセットして、うん、まあ、逆に全員レベルが高かったので一回一回ねクイクしてると負けるの で切り替えれたのがやっぱ良かったのかなと思います、うんうん、そうですね、そこからまあ予選リーグなんでね、うん、次早稲田大学の矢野花山ペアというところで、はい、まあ、勝てば上がる、そうで反対サイドも、上岡丸山ペア対内本内田も勝った方が上がるっていう形で、リーグ戦のねなんか嫌なプレッシャーが出てるんですよ、うん、多分全員結果意識したと思うんだよね、あれだ、あれはリーグ戦のねあの面白みであり、うん、見てる人からしたら面白いじゃん、うん、選手からしたらめちゃめちゃだるいと、あの勝ち試合に徹したいんだけど、うん、結果もちらつくから勝ったら勝ったらみたいな、そうね、しかも東京じゃの場合って、うん、勝ったら3位抜けたら3位じゃん、うん、負けたらもう予選リーグ敗退っていう名目がつくから、そうね、うん、だからそれきついよねっていうような意識で、まあ、やってましたね、うん、で、まあ、切り替えてその1試合内本内田戦でなんとか切り替えられて、うん、で早稲田大学の矢野花ペアの時も、うん、と、まあ、その切り替えてまたその勢いを生かしながら、うん、しっかりやれたっていうところを、まあ、試合に慣れていったっていうのが良かったのかなと思いますね、うんうんうん、で無事まあそこで勝って、うん、B リーグの2位抜けになるのかな、うん、はい、2位抜けして、1位抜けが上岡丸山ペア、うん、で2位抜けが、船水福島ペアという形で2位抜けして、うん、まあ決勝トーナメント、うん、みんながそうですね、みんながいやいや期待してるというか見たいであろう、そ兄弟対決、ね、対決でコメントはね開放して、そうですね、まあ、プロ同士というところもあって、うん、プロっていうかその許可取れてる者同士というところでコメントも開放してて、うん、見たりしたりさせてもらったんですけど、うん、結構盛り上がってたかな、盛り上がってましたね、思ったけどね、盛り上げてくれたのが船水福島ペアですね、最初まあまあまあ、1-4だったじゃないですか、そうね、またいろいろ深いところの解説は、うん、試合解説でまたやっていきたいと思うんで、うん、見てもらえればなと思うんですけど、うん、はい、まあ、でも前から言ってる兄弟対決、うん、だけど意識はしてないから、うん、一ライバルだと思ってやっていって、前回負けたのでやっぱ負けたくないっていう気持ちで、うん、まあ、やったんですけどね、いろいろこうこれに勝ったら優勝できるかもっていうようなコンディションだったので、うん、感覚的にね、うん、だったので、いろいろこう要所要所のポイントで転身生をかけたショットが、うん、まあ、いくらかあったのかなと思うんですけど、そうですね、全然全然というかちょっとそこから勝ち切ることはできなかったというところで、また深いところはいろいろお話しして、うん、はい、試合解説 で、はい、あれだからあの、はい、だるいのが、はい、あのコンちゃんね、あの試合で勝つと俺コンちゃん後ろで泣いてんのよじゃ あれはあれ何なの、じゃあまあ試合で勝って、まあそれはだって嬉しいじゃん、一緒に練習してる人がさ、いやいやいや、あのマネージャーとしてさ、あのドライになれって、あのその時だけ なんでコンちゃんの方見たらさ、コンちゃんもううるうるしてなんか俺に なんなのと、いや なんでお前ってなるわ、なんかならんて、ちょなんそれだけね、あの気持ちを込めてんの、いやいや ありがたいけどなんかあの一緒にいすぎるからさ、そう、ま、何お前みたいな、何みたいな、なんかでも勝ったら嬉しいけど、その試合の中でさ、例えばストレートパッシングとかしたじゃん、うん、あの練習めっちゃやったとかってフラッシュバックしてくんのよ。そうね、ね、あの感情性豊かな、ね、少年の心なんだ。いやあれねちょっとね、まあありがたいけどめちゃめちゃおもろいとかっちゃう。おもろいと思うな。まあ、何してんのみたいになっちゃうからさ、まあありがたいけどね。泣いてんだよコンちゃん。いや泣いても絶対いるって。外とかでさ大会でみんな会った時、うん、あのみんな注目してみて、俺がもしそういう場面見た時コンちゃんの目見て、うん、多分結構そういう選手俺見てるからね。なんかそうね。これはここだけの話なんですけど。はい。そんな感じでやってますね、はい、それだけね、まあ、僕は近くにいるからそうですけど、多分他にね実際に生で見てる皆さんもね、多分感情移入すると思う、はい、あ本当ですか、本当、まあまあ、そういう選手なんで今回たくさん見に来てくれて、そうですね、なんかいろんな人からこういうあのメッセージもあったし、うん、DM とかでもなんか、うん、いろんな小学校の監督とか保護者であろう人、うん、方々からこうメッセージをもらえたので、まあ、当然優勝を目指してやって、うん、ていたし、やっぱこんちゃんも分かると思うんですよ、そんぐらいの強度でやっていたので、うん、残念なところはあるんですけども、まあ、選手として、ね、伝えるべきところっていうのは、伝わった人は何人かいるのかなと思うので、
まあ、これを機にみんなモチベーションにしてもらってもらえばなと思います。はい、またでもあの現地で来ると生で見ることの良さっていうのが分かったんですね。でもコロナ禍でずっと外で見た人が多分、東京でもめちゃめちゃ久しぶりに人が、そうですね、2000人くらい入ったって言ってましたっけ。その前は去年とかはさ、あんまりいなくてっていう感じで、その中だったけど、それでやっぱりこう YouTube 見てたからこそ本番で見て全然違うと分かったと思うので、うん、やっぱこういうことを分かってくれることで現地のみんなやっぱあの現地にやっぱ足運んでほしいかなと思うので、うん、また応援よろしくお願いします。お願いします。俺ちなみに5回出て東京の4回3位だから、ね、すごいっていうかすごいよね。なんかすごいって思っちゃいけないけど、なんか驚異の突破率突破率ちゃんと無難に勝ってる、なかなかすごいことですよね。いや、なかなか、だって予選、だって東京インドはもう選ばれたペアしか、まあ、出れないわけで、多分今回選ばれた理由のこう、あの自分の妄想というか、うん、なんで船引き出てんのみたいな、多分なってる人もいたと思うんですけど、うん、自分の妄想とし構想というか自分の考えとしてはね、これも全然知らされてないんだけど、うん、おそらく今年活躍した高校生たちが、うん、例えば2年生だったり若かったりして、うん、おそらくブロック あの全国選抜予選で被っていたことっていうのがまず一つ。ああ、なるほどね。と名古屋での学生対社会人っていうのが分かれていたの で、ねうん、そのやっぱそれ会社がやってることなので、うん、こうエリアでこう分けるパターンもいろいろあったと思うので、うん、エリアとチーム数の関係でね、同じチームが出ないようにっていうのが一つと、それで最後最終的に昨年度のその中でも昨年度の東京インターの結果っていうところで多分3位だったってところで、うん、もしかしたらそこで触れたのかなっていうところはあるのかなと思うので、その推薦かなと僕は個人的に妄想では思ってます。まあまあでもその中でも今回のある意味東京には出た中で1年間の実績の紹介の時に全然俺らあまり実績なかったからちょっとあれかなと思ったんですけど、まあ自分たちのテニスっていうところを信じてやった結果、しっかり自分と力を試すことができたといういい大会になったと思うので、引き続きまあこれを機に今シーズンまた2023年突破していきたいなと思うので、引き続き熱い応援をよろしくお願いします。はい、ぜひぜひ現地に、はい、そうですね、もう応援お願いします。お願いします、はい、で今後もね頑張っていきたいと思うんで、皆さんの声援が力になります。よろしくお願いします。お願いします。ということで大会を終えてという話をさせていただきましたが、と久しぶりの YouTube になりました。はい、新年明けましておめでとうございます。ありがとうございます。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。お願いします。じゃあ今日もご視聴ありがとうございました。そうバイ。